新年明けましておめでとうございます。和歌山市議会議員の戸田正人です。本年は日の絵馬の年であります。本当に走って走り抜かなければならない年ですけども、やはり和歌山市にとって新たな価値を作っていく、そして新たな経済循環を作り、その経済がまた福祉や教育に分配していく、そんな年にしたいものです。本年も和歌山市議会議員として、そして事業構想市議員としてしっかりと頑張ってまいりたいと思いますので、本年も引き続きよろしくお願いいたします。